走れ夏チャンネル、シュッシュ、おはようございます。今日は移動日です。今からフィレンツェからベネチアに移動します。あまりにもね、ちょっと荷物が多すぎてホテルからもう歩いてはいけないと思ってタクシーを呼んでしまいました。後ろに荷物が山盛りあります。さあ、時間にはね、たっぷり余裕を持って40分前に出たので、ちょっと駅でお水とか買って出発します。ベネチアまではね、約2時間ぐらいあるので、その中でベネチアの本を読んだりとか、何観光するか決めていきたいと思います。ブンブン、駅に着きました。何番ホームなんだろうな。おお、とと通れるとこだった。これなんだろう、100分遅れてるってこと？そういうことかな。遅延だ。100分、まあ60分ぐらいはここでのんびりしたいと思います。そしたら様子見に行きます。ブンブン、ベネチアサンタルチェ駅に着きました。ずっと席に座れなくて間のところにいました。なんでかっていうと荷物が4つもあって多すぎて、置いていくの不安すぎて、途中の駅で降りるおばちゃんになんか席行けよみたいな、そこ邪魔だよみたいな、なんで座んないのみたいな感じのこと言って、この荷物見てよみたいなこと言ったら、うんみたいな。じゃあ早速ね、ホテルまで歩いていきたいと思います。ブンブン、ホテルを出発しました。歩いていきます。この橋は今から渡ります。この橋です。すごい、逆光か、逆のがいいかな。こんな感じです。もう18時だっていうのにめちゃくちゃ明るい、太陽が高いです。結構ね、大きい運河沿いも、なんか路地のちっちゃいなんか川のところも歩いたりしてるんですけど、お目当てのね、アカデミア橋、なんかそこから、そこの近くから出る船が、なんか一番、なんだろう、いいみたいに書いてあったから、それを私は今、目指しています。あ、なんか広場に来ました。よいしょ。すごい広場、めちゃ狭い道じゃない、こんな道通してくる、怖いんですけど。さあ、着きました、アカデミア橋、こちらです。じゃーん、見えますか、赤いゴンドラに乗りに来たんだから。私はじゃーん、眩しすぎて見えないけど、私からは、はい、見えてますね。そんな感じです、はい、ゴンドラの乗れるところに来たんですけど、一人でも乗れるのかな、ちょっと分かんないけど、それとなく聞いてみます。 Only one? Yes. Yes. Okay. Thank you. Let's go. Let's go.はい、豪華な旅です。一人で、こいつ一人なんて言われてないといいな。すごい良いです。今最高にベネチアを満喫してます。ギリギリで、わあ、すごい静かだ。私も小声になってしまいます。本当にマジでこの静かな時間を一人で満喫してます。さあ、戻ってきましたよ。すごい、あっという間の時間でした。おお、この中を入れられるのすごい、これを入れられるのすごいわ、マジで。おお、グラッチー、グラッチー、チャオチャオ。
ベネチアに来たら絶対やりたいと思ってたから、もうこれができて結構大満足です。ブンブン、どこだろう。ちょうど角っちょらへんなんですよね。あ、ここだ。入ってみようかな。はい、ミシュランだって。入ってみます。ちょっとこのテイスティングメニューっていうのは一番お店のおすすめばかりだと思うので、これを注文してみます。白ワインがやってきました。1品目、前菜が来ました。タコのなんかと、なんかと、これイワシの、イワシのやつですね。美味しそうなのが来ました。上にかかってるの牡蠣かな。多分牡蠣がかってます。日本じゃ考えられないレベルの磯の香り強っ。いいのって言ってたお魚です。照り焼きっぽい、おにぎりに入れたい。会計終わったんですけど、なんと隣の席に座ってたお一人様の男性のミラノってご飯屋さんもね、やってる方がなんと奢ってくれました。あのイタリアで女性は支払うことができませんという Google 翻訳を見せてくださいました。ありがとうございます。じゃあお部屋に戻ります。ブンブン、いやベロベロですなんか私が多分さっきなんかあのイタリア人、イタリアでは女性が支払う必要ないって言ってて、なんかあ、奢ってもらえるんだ。でも元々自分でもちろん払うつもりありましたよ。払うつもりあったんですけど、それで、うん、じゃあごちそうさまですみたいな気持ちでいたら、あのワインの分だったのね。ご飯もいいの、せっかくだしと思っていいの食べようと思って、でワインも飲んで、結構もうワイン5杯ぐらい6杯ぐらい飲んで、結構ほろ酔いなんですけど、なので早く寝ます。おやすみ。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、そしてコメントもいいねしてるのでよろしくお願いします。またね、次の動画も見てください。